べて痩せる美味しいおやつお伝えしていきます。この動画では低糖質のおやつなので、安心して食べてしかも痩せられる美味しいレシピを実演交えてお伝えしていきます。ぜひ楽しみにご覧くださいね。このチャンネルではこのような様々な腸活法をあなたにお伝えしております。そのことであなたが健康的で綺麗に痩せる応援しております。ぜひ高評価ボタンや、またチャンネル登録、 LINE 登録していただきますと嬉しいです。今 LINE にご登録いただきますと無料で腸活の動画、痩せる動画のプレゼントをしておりますので、ぜひお役立てくださいね。それでは早速本題に入ってまいりましょう。まず一つ目なんですけれども、なぜこのおやつで痩せることができるのか、その理由がとても大切ですので聞いてくださいね。それはあなたの腸内環境が整う材料だけ使っているからなんです。例えばいかがでしょうか。市販のおやつってですね、どうしても添加物がですね、多く入っているのがほとんどなんですよね。例えば甘味料、人工甘味料であったり、余計な食品添加物であったりですね、そういったものにはトランス脂肪酸などが入っていて、あなたの腸内環境をその悪くしてしまう材料がまたたっぷり入ってしまっているわけです。そこで今回私がこの動画でお伝えします手作りの、しかも低糖質のおやつを召し上がっていただくことで、そういった添加物も一切なし、また腸内環境を整える材料を全部使ってますから、結果あなたの腸内にいる痩せ菌と呼ばれるその善玉菌がですね、元気に増えてくれるわけなんですよね。そうすると根本的にあなたは痩せ体質にね、生まれ変わることがやっぱりできるんですよ。私もそうだったんです。もう過去もう白砂糖中毒でですね、もう甘いものがやめられない、止まらない、もう体調不良にもなり、今よりももう10キロもね、太っていたわけなんですよね。そういった負のサイクルにやっぱりね、いつまでもいてはいけないわけです。そのためにはどうすればよいかというと、まずはあなたの腸内環境を整えるものを使った食材を使って美味しく食べることなんですよね。またプラスその腸内環境を悪くするものを取らないこと、食品添加物であったり人工甘味料であったり、こういったものが入っていないものをやっぱり召し上がるというのが大事。そしてやはりですね、太る原因の一番はですね、糖質ですよね。いろいろそのろ過防とかね、糖質ダイエットってありますけれども、やはりですね、痩せるその目標体重にこうなるまでは、いかに腸内環境を整えつつ、やはり一方ではこの糖質をいかに抑えてカットするかっていうのもとってもね、大事になってくるんですよ。だってですね、この糖質を取り続ける限り、エネルギーが入ってくるわけですから、溜め込んできたその脂肪をエネルギーとして使おうって体がね、もう一つも持ってくれないわけですよね。だって入ってくるからって、溜めたものを使いたくないんじゃんみたいなね、そんな感じにね、やっぱなるわけですよ。そうするといつまでたってもなかなか一度溜め込んでしまった脂肪というのは燃えないんですよね。なぜかというと糖質を取るからです。なので今回私がお伝えするのは、その糖質をいかに抑えてでも美味しく食べられるというやつをあなたにご紹介していきますね。では2つ目の項目です。一体何を食べればそのように痩せることができるのかということで、今回私が選んだ食材はこちらです。なんとなんと高野豆腐になります。高野豆腐といえばですね、もう本当に水に戻すとね、スポンジみたいな、これはっていうね、そんなに毎日ね召し上がる方いらっしゃらないと思うんですけれども、この高野豆腐がですね、スーパーダイエットフードになんですよね。なぜかというと、そのもちろん材料が大豆からできているわけですから、レジスタントタンパク質というタンパク質がね含まれているんですけれども、この量が普通のお豆腐に比べたらものすごくね、もう何倍も入っているのがこの高野豆腐になります。でこの高野豆腐のレジスタントタンパク質というのが、やはりあなたの腸や肝臓の元になりますよね。筋肉の元でもあります。そういった形でタンパク質が不足してしまうと太ってしまうんですよね。なので今回おやつの材料にはこの高野豆腐を使ってみました。タンパク質も取れる、また大豆イソフラボンが取れますから、これは私たち女性にはとっても嬉しい、女性ホルモンの代表的なエストロゲンの
似た働きをしてくれるものになりますから、私たちはですね、私もそうですけれども、アラフォー、アラフィフになってきますと、もうどんどんこの女性ホルモンがですね減少なんですよね。もうほとんどないみたいな状態になってきますと、いろんな不調が出るわけです。ですから太ってしまうわけですよね。なのでこの女性ホルモンに似た働きをしてくれるこの大豆イソフラボンも豊富で、またカルシウムやビタミン、ミネラル等々を栄養のバランスがものすごくいいんですよね。栄養不足になってしまうと結果ホルモンバランスが崩れて太ってしまうわけですから、ダイエットってね、もうほんといろんな要素がありますよね。食べ過ぎたら太るけれども、食べなさすぎても栄養不足になって結果太ってしまうと、じゃあどうすればいいのっていう時に一役買ってくれるのがこちら高野豆腐になるんですよ。はい、ではここから3つ目の項目、どのようにそのスーパーダイエットフードを材料としたおやつを作ればよいのかということで、まずあなたに材料をご案内した後に具体的な美味しい作り方レシピをお伝えしていきますね。まず材料チェックしていきましょう。私が命名しました今回のおやつは腸活ダスクになります。だいたいその切ったカットの幅にもよるんですけれども、この材料の中身でしたら大体24枚程度出来上がります。結構な量できるんですよ。そしてこの高野豆腐がですね、この普通の、サイズのですね、これぐらいでしょうかね、厚さが2枚ご準備してくださいね。そして純ココアです。これは 100% のピュアココアと呼ばれるもので、一切添加物がないココアパウダーを準備してください。大さじ1です。でここも大事、無調整豆乳が大さじ2、こちらもできれば有機栽培の無添加の添加物なしの無調整豆乳を選んでくださいね。あとはこちらも蜂蜜も無添加のものです、大さじ2、豆乳も大さじ2ですね。そしてあと無塩のバターです、 10g 準備しましょう。でバターといいますとなんか太るってイメージがねあると思うんですけれども、実はバターというのは無添加で良いものであれば脂肪燃焼効果もある良い油ですから、ぜひバターでご準備されても安心して召し上がっていただけるこの腸活メニューですね。この材料すべて腸内環境を整えてくれる食材ですから、もう安心してご準備していただきたいと思います。はい、それではここから具体的なレシピ作り方あなたにお伝えしてまいりますね。事前に準備することがあります。それはオーブンを150度に予熱しておくこと、そしてバターは一旦レンチンでも良いですし湯煎でも良いです。溶かした状態でご準備しておきましょうということです。では早速一つ目の工程です。高野豆腐をまず水で戻しましょう。カチカチのままではカットしたらボロボロにね崩れてしまいますから、一旦水で戻してしっかりと絞って水気を切って準備しておきましょう。その水気を切った高野豆腐を今度だいたい3ミリから5ミリ程度の薄いスライスカットですよねにして準備しておいてください。では2つ目です。その後しっかりと蓋ができる袋ですよね、保存の袋に高野豆腐以外の先ほどお伝えしました全ての材料ですよね、ココアと豆乳と蜂蜜のバターを入れていただいて、しっかりともうここで結構頑張るところ筋トレグーグーっとねもうよくよく揉んでなじませていただきます。では3番目、よく混ざったその材料に最後に先ほどのカットしたこの高野豆腐を入れ込んでいただいて、もう高野豆腐ですからね、もうじゅわーっともうスポンジのようにこう染み込むわけですよ。先ほどのこの材料がもうあっという間に染み込むんですけども、ムラなくするためにこうよくよく揉み込んでいただいて準備してください。でそこまでできたらあとは焼くだけなんですね。4番目です。天板にクッキングシートを敷きましたら、そこにしっかり敷いて並べていただいて、150度のオーブンでだいたい25分から30分程度こうじっくり焼いてみてくださいね。で途中こう焦げそうでしたらその焦げちゃいますからね、しっかりこう途中で見ていただいて確認しながら焼いてみてください。で最後です。焼き上がったら、すぐ食べたいところなんですけれども、そのまま取り出さずにオーブンの中で10分から15分程度寝かせてあげてくださいね。寝かせてあげたらやっと出していただいて、冷ましたら腸活ラスクの出来上がりになります。
ではここから早速試食タイムということで、私ですね自宅からラスク持ってまいりました。ちょっと開けてみますね。私がですね作ったラスクの大きさは見えますか？これくらいです。これぐらいで、薄さがこんなもんですね。もう 5mm かな、今回これは 5mm、 4mm、 5mm ぐらいになってます。でこちらですね、ココア味なので、もう香りもね、もうほんとココアの香りでいいんですけれども、わー、中まで染み込んでますか、中まで茶色くなってます。ではいただきます。うん、飲み込みます。すみません、日頃からよく噛んで食べる癖がもうついてまして、よく噛まないともう飲み込めないんですね。もう少しちっちゃくは食べればよかったんですけど、まだ残ってます。はい、お待たせしました。今回はこのココア味でね、私を作ったんですけども、ココアと、まあ、豆乳と蜂蜜が入ることで、もうほんとその高野豆腐のお豆腐の香りなんかもう一切ねなくなっちゃうんですよね。でまた噛めば噛むほど、その染み込んだココアとかね蜂蜜の甘みがこうじわっとやっぱ溶け出してくるので、よくよくやっぱり噛んで召し上がっていただくと、さらに美味しさがわかると思います。そして私これアレンジで結構何回か作ったんですけれども、シナモンパウダーを後から振りかけても美味しかったですし、きな粉、ココアの代わりにですねきな粉入れても、まあ、ダブル大豆ということで、和風ラスクみたいな感じになりまして美味しかったんですよね。ただ今回はその一番味を消すのはやっぱりココアだったので、の豆腐の味をですね、ココアをあなたにお伝えしたんですけれども、ぜひぜひいろんなアレンジバージョンあなたも作ってみられてください。で先生こんなのもアレンジ美味しかったとかあったら、もうぜひ私にね LINE からコメントくださいね。私もぜひあなたのレシピを作ってみたいと思います。でまたこのおやつってですね、やっぱりついつい食べ過ぎてしまいませんか？私もこれ美味しいので、ね、結構最近このレシピ系の動画を準備していたこともあり、ちょっと前はチーズケーキだったり、その前は、クリームチーズだったり作っていましたところ、やっぱりね試作しますから、ね、食べちゃうんですよね。どうなったかなみたいな。ちょっと最近食べ過ぎてましてちょっと体重がね1キロ増えてたんですよ。なのでやっちゃったって感じなんですけどね。でもさっとそういう時私はプチ断食、夕食をさっと抜いたりとかお休みしたりするともうすぐ戻ります。なのであなたもねそういったこう術をですね学んでいただきますと、ちょっと増えたっていう時にさっといかにね早く対処できるかが早く体重をリセットするコツでもありますから、ぜひご参考にされてみてくださいね。このプチファスティングの方法ですとか、またファスティングの方法も私別動画でお伝えしておりますので、ご参考にされてみてください。さあいかがだったでしょうか。市販のラスクはやはりもうたくさんの食品添加物、まあ、一番怖いのはトランス脂肪酸などそういった危険な食品添加物入っている場合がもうほとんどですので、ぜひあなたもこの腸活ラスクをぜひぜひですね作っていただきまして、ご自身のためにも、そして大切なご家族のためにも、ぜひ美味しく食べて健康的で綺麗に痩せていただきたいと思います。ではこの動画のまとめに入ります。なぜこのおやつで痩せることができるのかでしたよね。それはあなたの腸内環境が整うから、整うための材料を全て使っているから、無添加だからでしたよね。2つ目です。では一体何を使っているのでしょうかということで、今回のメインは高野豆腐でしたよね。普通ラスクというのはやはり小麦粉でできておりますから太ってしまいます。その代わりに高野豆腐を使うことで痩せ菌を増やして、結果痩せることができるんですよっていうお話でしたね。では最後です。どのようにその腸活ラスクを作るのかということで、今回は24枚分の材料、
そして作り方をお伝えしましたね。そして腸活のそのおやつの食べ方もご紹介しました。私もそうでしたけれども、とっても美味しいのでついつい食べ過ぎてしまうんですが、やはり私もね、ここ最近1キロ太ったということで、あなたも適量を美味しくよくよく噛んで召し上がっていただければと思います。またこのチャンネルでは様々な腸活メニュー、腸活法をあなたにお伝えしておりますので、ぜひ別動画もご参考にされてみてくださいね。それでは最後までご視聴していただきましてありがとうございました。